エースそれだけです。全然上がんねえんだけどこれダメ。なんだやっぱろうね磯田の話でさ、北浜ってあんじゃん、安根の。うんあそこで仕事帰りやあげたっつって。そういえば役所の人もさ今一緒にバドミントンやってんだけどさその人もそこで2杯あげたなって言ってたなそういえ結構もうあげたみてだね。ばなんで釣れねえかなダメ。全然ダメ。毎日来てんの。天気いいば。うんほんと。あげたダメ俺全然行ってねえ。あははは